ご覧なさい、この姿を。これこそ神の力の権限、邪悪を払う浜の翼なり。天使、我らが守護天使モズグス様。これよりこの聖地にはびこりし邪悪の元凶であるこの魔女の家系を取り行い、この忌まわしき怪異に終止符を打ちます。おお、早くしろ、焼いちまえ。やれ、あの女を焼けば助かるぞ。話に聞く黒い剣士ですか。モズグス様、ここは私たちにお任せください。知りませんが、この魔女を渡すわけにはいきません。神の正義の名において、神に弓引く愚か者よ、その罪、その血をもってあがなっていただきましょう。さあ、キャスカを返してもらおう。自信。うわあ、大仏だ。総員退避、どうか離れろ。聖地にはびこりし邪悪の元凶である、この魔女に処刑を執り行い。この女は俺がいただくぜ。ありません。
もどこかに。戦うか救うか。こんな瞬間に俺はあの時と同じ結末にまた救えないと。剣士、神を恐れぬ愚か者よ、天罰敵面。プレッシャー、勇気なさせるな。あなたがどれほどその邪悪なる力を振るおうと無駄なこと。経典をこの身にいただく以上、忌むべき力で我が肉体を傷つけることは叶いません。なんて野郎だ。力は人並み、タフさは下手すりゃそれ以上だ。あなたは邪悪なる魔女一人と引き換えに何千何万の信者の命が奪われても構わぬと、そういうのですか。ふざけるな。何千何万人が揃いも揃って女一人にすがりついてんじゃねえ。祈りこそは信仰そのもの。祈り、そして全てを神に委ねる。それこそが信仰の本質。祈りを知らぬ傲慢なる者よ、悔い改めよ。あくまで我が任務を阻むつもりか。神様にごまがすりたけりゃてめえの頭かち割って貢ぎ物にでもしやがる。もうキャスカには指一本触れさせん。神よ、我今より身元に
参ります。しかしせめてこの神敵を道連れに。我天国には一人で飛んできやがれ。わずかで私の命も尽きる。その時こそがせめて最後は頂から私の世界が滅びゆく様を見つめて私にとって見上げ続け見下ろすだけだったこの世界。この赤子は、これは肉の体ではあるが、ただの人間ではない。力尽き死にかけているのか。お前も私と同じか、異形の赤子よ。共に行こう。せめて私の中の新しき世界をゆりかごに夢を見るがいい。求めし者は来たれり。
俺の目の前に現れた奴は魔物ではなく人の姿をしていた。まるであの頃からそのまま抜け出してきたかのように。俺はあいつを目にした一瞬、殺意を忘れていた。それが許せねえ。当てどない旅だった。どこにいるかもわからないあいつの影を追って、資料どもをかき分けさまよってきた。だが今、あいつは俺と同じ世界にいる。俺が踏みしめる同じ大地に、俺の剣の届く先に。戻ったぜ。これからどうするの？みんなで一緒に暮らそうよ、ここで。そうだな。本当に約束だよ。いいんかね、そんな安請け合いしちゃって。リッケルトの古い知り合いなんだって。リッケルトの兵隊だった頃のお友達だって言ってたから、ガッツも知ってる人じゃないかな。白銀の長い髪で、男の人とは思えないほどすっごく綺麗な人だったよ。なんだかまるでおとぎ話の中の人みたいな。さて、追っ始めるか。もう全部が終わってしまったんだって。でも生きてこうしてまた会えるなんてさ。なんかじゃねえ。変わらないな。口より先に剣を振る。いや、むしろ初めて出会った頃のお前のようだ。同じ顔で、同じ笑みで、同じ声で俺を語るんじゃねえ。てめえ、一体ここに何しに来やがった？お前に会いに。あの塔では随分と騒々しかったからな。お前と二人きりで話しているいとまはなかった。
この場ならふさわしいだろう。俺たち鷹の団がこうして再び集うには。その名を口にするんじゃねえ！確かめに来たんだ。この新しい体でお前の前に立って、心を揺さぶる何かがあるのか。どうやら俺は自由だ。何も、お前がやったことに、お前が裏切ったあいつらに、何一つ感じちゃいねえってことか！俺は俺の夢を裏切らない。それだけだ。久しいな、黒い剣士。ゾッと。よくぞ我が予言を打ち破り生き残った。嬉しいぞ小僧。体型の一撃を受け止めた。あの男は一体。見事だ。人の身でよくぞここまで練り上げた。こうしてこの姿で修羅を生き抜いた貴様ともう一度剣を交えてみたかったぞ。どういうことだ。なぜてめえがグリフィスと。そこをどけ。俺はグリフィスに用があるんだ。言葉は無粋。押し通れ。凄まじい。こんな戦い戦場でだって見たことない。でもあの怒り、あの執念はグリフィスに向けられているの。なぜ。受け流せるような剣圧じゃねえ。同じだ、あの時と。あいつにたどり着くまでの数え切れない夜が俺を叩き上げた。邪魔だ。どうやらクシャーンどもから奪いしこのザンマ島、貴様のそのザンマ島には少々見合わぬようだ。視線、信じられないほどの視線をガッツは超えてきたんだ。さすがは絶望より這い出し男よ。見事な剣、見事な技よ。まだまだ味わい足りぬ、食らい足りぬ。ここからだ。ゾッと間違いない。あれはあの男がノスフェラトゥ・ゾット。Yeah!
俺の器となり溶け合ったあの赤子の思いか。そこまでだ。行くぞ。待て、どこへ？言ったはずだ。俺は俺の国を手に入れると。何も変わりはしない。変わりはしないだと。あれだけのことをやって。何も変わりはしないだと。お前は知っていたはずだ。俺がそうする男だと。お前だけは。ガッツ、俺にも聞かせてよ、本当のことを。どんなに辛い話だって俺にも知る権利があるはずだろ。ふう。
当なの？そんなことって、なんとなく気づいてはいたけど。俺も行くよ。勝つだけが。そんな重荷を背負い込んで。なのに俺何も知らずにこんなところで一人ぬくぬくと。連れて行ってよ。俺だって鷹野。ダメだ。お前にはグリフィスは憎めない。結局どうすんの？まだ復讐の旅続けるの？もうあいつを置いてはいかない。まさかキャスカを連れて復讐の旅を。分かってる。そんなことは無理だ。分かってる。楽園の者が二人あんまり長いこと一箇所にいるとろくなことにならないのは断罪の塔で証明済みだし。他にエルフの住処ってのはこの近くにはねえのか？ある。あったぞ。ちょっと遠いけど多分この世界のどこよりも安全でビューティフォーなパラダイスが。オレンジ。一晩だけでも泊まっていけないの？言ったろ。この楽園がある限り俺たちは狩猟や魔物どもを呼び寄せちまう。そうなればお前にも危害が及ぶ。俺はかけがえのないものをおっぽり出すな。五道の遺言だろ。しっかり守らなくちゃダメだよ、ガッツ。ユキ、そういや俺が鷹の段を飛び出したのもちょうどこんな雪の中だったな。あいつとやり合ったのも今日みたいな雪の丘だった。今度は俺が置き去りにされたってわけか。置いてきゃしねえさ。もう置き去りにはしねえ。今度は失わない。さて、追っ始めるか。味があるとは思えんが。Thank you.
シャーンの精鋭たち。付き合ってる暇はねえんだよ。
通るしかねえな。切れたようだな。あ、ガッツの分まで全部食べちゃったよ。まずい。いいよ。でもちゃんと食べとかないと体持たないぞ。ただでさえ毎日日暮れから夜明けまで剣振りっぱなしなんだから。実際思ったよりきついもんだ。人一人かばいながら剣を振り続けるってのは。だがそれ以上にきついのは、見る影もないお前があの日々を去来させる、全て砕け散ったのだと突きつけ続けること。パック、お前の故郷ってのはどんなとこなんだ？そりゃもういいとこだぞ。エルフヘルム、そこは遥か西の海に浮かぶユートピア。花は咲き乱れまくり、鳥は歌いまくり、エルフは踊りまくる。年中無休、常春のエルフィンパラダイス。おう、うるわしの我がふるさとよ。そんな夢みたいなところなら、なんでお前国を出たんだよ。飽きちゃった。まさかこいつに頼ることになるとはな。今はどんなか細い望みにもすがるしかない。さて、追っ始めるか。寝るんだ、夢を見るの、あいつの夢を。ねえ、どうして、なぜあいつを追わないの？やっと会えたんじゃない。もう少しじゃない。行こうよ、あいつのところへ。撤回をくれてやろうよ。この女がいるから、どこよ。そんなに大切なの？グリフィスよりも。もうこの女はお前の知っている戦士なんかじゃない。ただの残骸、別人さ。それなのに大切なの？思い続けることができるの？この女を今も、こんな女のみで。グリフィスが残した傷口だから、グリフィスの残した痛みを感じ続けていたいから大切なんじゃないの？この女はグリフィスを焦がれ続けるための生贄さ。消えろ。生贄ならもっといい使い道がある。ズタズタにしてしまえば、もっ
ともっと深く深くグリフィスとつながる。お前は望んでいる。やめろ！そんなはずあるかよ。そんなはず。守るべき存在は重く、眠れぬ夜は一層心を蝕んだ。大変だ！やばいよ、ガッツ！起きろ！眠り込んだ隙にキャスカが逃げちゃったんだ。急がないと日が落ちる。手分けして探そう。キャスカ！なんで寝ちまったんだ。しょうがないよ、ガッツ。何日も寝てなかったじゃん。おうおう、食いもん出しやがれ。おい、女はどこだ。じゃねえか。あれはいつだった。最後にあいつが笑ったのは、疲労が俺を蝕む。守ることにギリギリで、優しく接するゆとりが消えてゆく。俺の自分自身への不信が拍車をかける。投げ出さないと。傍らにいると誓った。甘かった。犯罪の通りを買った時は、生きてさえいればただそれだけを願った。甘すぎた。
けで俺があいつを置き去りにした年月が拭えるはずがない。置き去りにした時間だけ俺はあいつから離れちまったんだ。こりゃきっと神様のお恵みだぜ、しがねえ盗賊家業の俺たちへのよ。まあ、そういうことにしとくか。神様感謝しますってくれ。ならあっちで お頭が。キャスカ、キャスカ、というわけでお客様をお連れしました。よっ、お前ら探したぜ。あれからずっと血眼になって俺から逃げようったってそうはいかねえ。さあ約束だ、貸しを返してもらおうか。教えられてやろうじゃねえか、あんたの剣の奥義、非奥義余すところなく。ではお前が正式にエルフ次元流門下に加わることを認めよう。でお前らは何なんだ、まだ俺をとっ捕まえるつもりか。黒い剣士殿、どうか私どもを旅の一行にお加えください。こらお前もひざまずかないか。何の真似だ。怪しいぜ、急に手のひら返したみてえによ。きっと好き見て踏んじばるつもりだぜ。なんてったってそいつらは法王朝の。私はすでに還俗した身、漱石は捨てました。私は知りたいのです、私のすがった秩序を超えた真実を。そして学びたいのです、秩序の巧妙なき闇の中でも生き抜く術を。どうかお導きください。小難しいこと言って煙に巻こうとってそうはいかねえぞ。それじゃおめえらがキャスカの姉ちゃんにやったことの落とし前はどうつけんだよ。火あぶりになるとこだったんだぞ。筋を通しやがれ。さ、土下座の一発でもしてもらおうかい。できんのか、プライドの高いお貴族様に。よう、
今はこれぐらいしか。お詫びはいずれ必ず。坊さんだの貴族だのってのはどうしてこうギョギョしいんだ。好きにしな。それに落とし前も詫びもいらねえよ。俺もあんたらのお仲間を切ってる。お互い様だ。けど導くってのは勘弁だ。俺の柄じゃねえ。何が知りたいのかわからねえが、勝手にやってくれ。邪魔にならない限り俺は口出ししねえ。感謝を。そいつはまだ早えよ。明日の朝にはあんた後悔してるかもしれないぜ。俺たちと行くってことはもう眠れる夜は来ないってことだからな。なんか変だ。あのガッツがこんなにあっさり他人を受け入れるなんて。俺一人なら、いつもの俺なら一も二もなく拒絶しているところだ。正直今度ばかりは参ったぜ。この俺が初めて赤の他人に期待している。自分のまがまがしさに戦慄している。己の無力に打ちのめされる。さて、追っ始めるか。すみません、私には切り伏せるしかできませんので。足手まといにならないよう頑張ります。死ねるかよ。